初めまして、グローバルロジスティックプロパティーズの、コマと申します。同じく草原と申します。本日は、当社の会社案内とあと特徴的な物件につきましてご説明させていただければと思っております。当社は、物流施設の開発運営に特化した、不動産会社となります。だいたい年間約4棟ほど物流施設を開発しておりまして、現在全国で112棟の物件を開発保有している形となります。主な事業内容となりましては、こちらのパネルでご説明させていただきます。開発事業という形になりまして、こちらは新規の物件を開発する事業になります。複数のお客様が入居できるようなマルチテナント型の物流施設の開発を一番多くやっております。またもう一つの新規の開発としまして、一社様向けにお作りしまして専用でお使いいただくというようなビルドトゥースーツ型の物流施設開発がございます。続きまして、もう一つの事業内容である既存物件取得についてご説明いたします。大きく3つございまして、1つ目のセールス&リースバック型に関しましては、お客様の倉庫等の施設を当社にお売りいただきまして、そのまま継続して賃貸としてお使いいただくという事業内容となっております。こちらによってバランスシートが改善できまして、かつそのまま既存の施設をご利用いただけるという内容となっております。オーナーチェンジ型に関しましては、使わない倉庫であったり、あと移転を考えられている倉庫について売却されることによって資金を得ることができ、またフレキシブルに他の物件に移っていただくことができると。アクイジション事業につきましては、まあ、古くてなかなか使いづらい倉庫、もう次に貸せないような倉庫というものも当社の方で購入させていただきまして、リノベーションをかけまして、それで新しくして別の会社様にお貸しすると。こちらの3つの内容によりまして、お客様のメリットとしましては、不要な資産が売却できまして、その売却で得た資金を本業の業務にお使いいただけるというようなメリットがございます。こちらの地図になりますが、当社が開発運営している物件を一覧として載せた地図になります。この中でも食品関係のお客様にご利用いただいている物件としましては、全国で27棟、約51万平米の面積をご利用いただいております。現在募集中の物件につきましては、関東圏に関しましては12物件、関西圏に関しましては6物件の物件を募集しております。本日はその中でも関東圏にあります GLP 流山プロジェクトについてご説明させていただきます。 GLP 流山プロジェクトは合計3棟からなる大規模なプロジェクトで、延べ床面積は約9万坪となります。各物件の特徴につきましては、まず GLP 流山1ですが、こちらは給排水設備、給排気空調、ガスの引き込みを行っており、昨今ニーズが高まっております食材加工のプロセスセンターも入居が可能となっており、効率的な運営が可能となっております。 GLP 流山2につきましては、低床バース、床荷重が平米2トンが特徴となっており、飲料などの重量物、さらにはフォークリフトを多用する作業にぴったりの物件となっております。 GLP 流山3は1、3階アクセス、2フロア使いとなっており、店舗配送を行う大規模な流通系のニーズに対応することが可能です。これら3物件すべてにおきまして、冷凍冷蔵設備、空調等の対応も可能となっております。以上が会社概要と流山プロジェクトの説明となります。賃貸倉庫をお探しのお客様、賃貸倉庫を売りたいお客様、日本全国でどのエリアでも対応しておりますので、ぜひ当社までお問い合わせいただければと思います。今後ともよろしくお願いいたします。